皿っていうのはこれなんですよ。もう一つで、はい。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 これに苗を乗せて、でこうスルスル行きながらやっていくという状況です。すいません、機械じゃありません。あ、ここ気をつけてください。でこれが今から植えるのがコシヒカリです。はい。向こうの後ろの田んぼ、あちらに植えてるのが夢ひたちっていう、あの茨城県のブランド米を植えてて、でねこれをね、これが苗です。すごいです。そうなってるんだ。こんな根っこがびっしりで、これをビリビリビリっとで、これはい、ありがとうございます。こんな風にビリビリビリっと結構 手荒く扱っても大丈夫です。はい、感覚としてあのね、前にこう植えてってもいいし、後ろ向きでやってってもいいし、どちらでもやりやすい方法でやってください。はい、僕は名前の方がやりやすいから。昨日来てた子は後ろ向きでやってたから。でここで多分こんな風にちょっとこうちぎって手に持ちやすい形にして、だいたい3つぐらい、2つか3つぐらいをこう、この線に沿ってね、こう植えてきます。で3つぐらい取って線に沿って植えていきます。でこの葉っぱが植えるとき、葉っぱがこの水より上に出るぐらいにしてください。ちょっとでも出てれば大丈夫です。 でこの列は何列これやるかって言ったら、手のほど範囲で無理のないやつ。昨日来てた子は3列やってたから、僕なんかいつも5列やっちゃうけど、それ辺は全然でね、感覚なんですけれども、だいたいこのぐらい、でね、雑草がね、すごいちょっと取るね。今ここに植えましたよね。だいたいこのぐらいか、まあ、もうちょっと狭いぐらいでもいいです。このぐらいな感じで今ここに植えてあるから、こんな感じでもうちょっと狭いくらいがいいかな。このぐらいですね。このぐらいで植えてって、ちょっと狭いかな。まあ適当なんですけれども、このぐらいの感じでちょっと植えてっていただければ OK な感じです。で結構ね、慣らしてはあるんだけど、ほら水が深いとこ、あのこの水面、こんな風に地面が出てるところと水の中も見てるところがあって、僕が歩いたから足跡のところにちょうど植えたいところが来ちゃったら、周りの土を乗せて、それで植えられる葉っぱが出るような感じしてもらえれば大丈夫です。はい、という感じです。はい、あとはにあんまり神経質に植えなくて大丈夫で、疲れたら休んでください。はい、はい、ということで以上です。はい、はい、なのでこの辺から